こんにちは、書道家の上平大我です。今回の動画は、なぜか文字のバランスが悪く見えてしまう人の特徴についてお話をしていきます。そしてその特徴をお話しした後に改善方法ですね。このあたりのお話もしていきたいなと思っておりますので、ぜひ最後までご覧ください。この動画では、美文字のことであったりとか、書に関するあらゆることについて発信をしています。まだチャンネル登録してないよという方は、ぜひチャンネル登録お願いいたします。それでは早速本題に移りたいと思います。なぜか文字のバランスが悪く見えてしまう人の特徴ということなんですけれども、どうして文字のバランスが取れないんだろうって考えたことありますでしょうか？私もですね、どうして自分はこうなりたいのにこういう風にしか書けないんだろうとか思いながら毎日を練習していくわけなんですけれども、様々な要因があります。例えば余白の作り方だとか、あとは形がしっかりとできていてもペンをうまく使えていないので線の質が悪かったりとかね、そういったところで見栄えっていうのは大きく変わってきます。ただ今回に関してはその段階のお話よりも前ですね、書道教室で習ったりとか、自分がこういう手書きの文字に憧れて練習をしているよっていう方に関しては、その文字に向かってとにかく毎日ペンを動かして練習をしていただくっていうことが一番近道になっていくのかなと思うんですけれども、もうその前の段階ですね、手書き文字を見ながら練習をしていない、そういう人がバランスを取れていない理由についてお話をしていきたいと思います。結論からお話をすると、皆さんはですね、フォントの文字に見慣れすぎていて、無意識に自分の字もフォントの字に寄せようとしてしまう。だからうまく見えない。そういったところが原因の一つになっているんじゃないかなと思います。では、フォントの形に引っ張られるってどういうことなのっていうところについてお話をしていきたいと思います。フォントの形というのはですね、四角形の中に収まるようにできています。印刷の都合上ですね、整った形がないと読み込みが毎回大変だっていう理由もあって、全てが統一された形になっています。管理をしやすいような形に収める必要があった。なので、この四角という決まった規格の中にはまっていっている、そういった形がフォントになっていきます。皆様が手書きでそれを真似すると、どうもおかしい形になってしまいます。では、その整った文字を書いてるんだったら、綺麗になるはずじゃないかと思ったと思うんですね。ただですね、よくよく考えてみてください。その統制された文字っていうのは、綺麗に余白があるから美しく見えるんです。見やすくなってます。それを手書きで全て完璧にできますかってなったら、私もおそらくできないですと答えます。どうしてもですね、人間が書くので多少のブレとか、同じように書いていたとしても急いで書いたりとか丁寧に書いてる時とかで大きく異なってくるんじゃないかなと思います。それを考えた時に、その正方形の形を皆様が真似をして書くということは、それだけで文字の上達を妨げてしまっている可能性があります。ごまかしが効かないということですね。では、どうすればそれを改善できるのかというお話ですね。先ほどお話をしましたが、フォントというのは四角のマス目の中に埋まるようになっています。では、私たち手書きでするときはどうするべきかという対処法についてお話しします。2つあるんですけれども、1つ目はやはり最初に言った通りですね、自分がこういう文字になりたいっていう手書きのお手本を見つけるということです。この手書きのっていうところが非常に重要なポイントとなります。手書きじゃなければまたフォントっていうところになると同じように悩みを抱えてしまうので、手書きの文字でこの先生の字になりたいなとか、も先生じゃなくていいです。身近な人でもいいんですけれども、こういう字になりたいなっていう人をお手本にしながら練習をするようにしてみてください。それだけでまず一つ大きく上達速度が変わってくると思います。そして2つ目です。2つ目、その文字を作る上での形のバランスの取る方法、ここについてお話をしていきたいと思います。手書きはですね、三角形、逆三角形、ひし形、これを意識していただくだけで大きくバランスが取りやすくなってきます。では、こちらの例題を見てみましょう。ここに書いてあるのは、この漢字なんですけれども、左側がフォントの文字、そしてその下がフォントを手書きで写した文字、そして右側が手書きで三角形を意識して書いた文字です。皆さんどうでしょうか？左上、もちろんフォントはですね、見慣れているというところと統制されているので綺麗に見えるんじゃないかなと思います。もちろん好みとかはあると思うんですが、一般的にこれは綺麗と言われる部類に入るんじゃないかと思います。では、その下ですね、それを写した手書き文字なんですけれども、いかがでしょうか？全く同じものを写しているんですけれども、なんだかちょっと間抜けなように見えないですかね。もうこの時点で皆様が気づいていただけたらいいんじゃないかなと思うんですけれども、やはりフォントを真似しても結局綺麗になりづらいんですよね。真似しているのになりづらい。それがどうしてかというと、空間、ちょっとしたズレなんですね。ここがあるので、こう見えてしまいます。では、右側どうでしょうか。こちらが三角形を意識したような形なんですけれども、これに関して言うと、一番のポイントは、
三角形。で、そのパーツにももちろんポイントあります。それを押さえているからこそ綺麗に見えるっていうところがあるんですけれども、急いで書いていても丁寧に書いていても、このバランスっていうものを意識することによって、しっかりとした文字、整ったように見える文字っていうのが書くことができます。なので、文字を書くときは三角形、逆三角形、ひし形、これをしっかりと覚えていってください。普段ですね、文字を書くときに書く文字ですね、一文字一文字の形、一番長い線がどこにあるのかっていうものを注目してみてください。例えば社会の社、これだったら一番下、この右側の辺の土の部分が長く見える場所ですよね。そして左は何が出てるかというと、示す辺のこの左払いが出てると思います。その2つがしっかりとこうドンと外側に出るように他の文字の長さを調整してあげる、そういった考え方になります。他でいきますと、例えば1番の1とか1でいくと上が一番長いですよね。ではそこが一番長く見えるためにはどうしたらいいんだろう。そう考えた時に、もちろん一番最初に長く書くのは上の横線。長く書くのは当然なんですけれども、下のここですね、この部分、この横幅をどうしてあげるかをしっかり考えてあげてください。せっかく長く書いても下も大きく書いてしまうと、この差があまりないので全然で長く見えなくなってしまいます。なので長く書いたら短く書く、長さと短さ、長短をしっかり意識してあげることが非常に大切です。それと同じくしてこの葉っぱの葉っていう字なんですけれども、これでいくと真ん中の線がですね、一番長く見える線だと思うんですけれども、これを長く見せるためにはどうしようっていう風に考えます。長く見せるためには一番長い線の他の線をギュッと短くしてあげる。こうするだけで文字のバランスというのは非常によく見えてきます。なのでこのあたりをしっかりと意識していってみてください。それでは最後おさらいです。なぜか文字のバランスが悪く見える人の特徴についてお話ししました。その理由がフォントの形に引っ張られてしまっているということです。その改善方法として一つは手書きの文字を手本にしてしっかりと練習してくださいねということ。そして二つ目は三角形、逆三角形、ひし形を意識して文字の形を組んでみてくださいというお話です。原因はたくさんあると思うんですけれども、そのうちの一つとしてはやはりですね、フォントの文字に引っ張られてしまっている、意識的ではなくて無意識のうちに引っ張られてしまっている、そういった部分があると思います。特に小学校の時もそうですし、よくよく考えたらフォントの文字を見ながら漢字学習とかひらがな学習って日本人の方もしてる方が多いんじゃないかなと思います。私自身も昔はそうでした。学校で習う字っていうのは基本的にフォントで習っていたと思います。だけどそれをずっと続けているとどうしてもバランスが取れなくなってしまったりとか、特に文章を書くときですね、一つ一つをマス目に書くっていう作業に関してはマス目があるので大丈夫なんですけれども、文章になるとマス目があるはずがなく、マス目のない状況で綺麗に書かなくてはいけません。その状況で書くときに四角に綺麗に全部書き続けられるかというとそういうことではないと思います。なので三角形、逆三角形、ひし形で書くということを意識してあげるといいと思います。そして文章のバランスが良くなるようにっていうお話はこちらの動画でさせていただいてますので、これもぜひ見てください。これに関しては練習いらずということで、今文字が苦手だけれども手っ取り早くうまく見せたい、見せ方、こういうお話を聞きたいという方はこの動画はおすすめですのでぜひ見てみてください。こういう線はこう書きましょうとか、余白はこう作りましょうとか、いろんな改善方法というのはあります。そういったことも今後ですね配信していきますし、過去ですね出した動画でもそういうお話をしてますので、ぜひ一度ご覧になってください。このチャンネル良かったと思ったら高評価、そしてコメントお待ちしております。次回の動画でお会いしましょう。さよなら。